あの結構タグ巡回してるっていうかエゴサめっちゃするからさ、あのお散歩してる時の信号待ちとかさちょっとした間でエゴサすぐするから、もうすぐタグとか見ちゃうからね。歩きスマホはねしないよ店で。散歩の途中で公園に立ち寄ったりとかするから、そういう時にとかブランコ乗りながらとかだから大丈夫。ブランコ乗る、乗るだろ、公園行ったの何乗るってブランコじゃろ。当たり前だで、ベンチで座るぐらいしかない、一人シーソーしか勝たん、滑り台一択。でもさ一人シーソーしてるとさ急にさこう重みなんていうの、相手が釣り合ってくれる相手がいないことでさガーンってなってお尻割れたりしない？びっくりする時ある、バーってなーってなる。滑り台か、滑り台でも洋服が汚れるからなーとか思いつつ、でもブランコも汚れるから全然滑り台もやってもいいか。お尻は割れてるもんとか確かにお尻割れてるわ確かに尻は割れてましたね。そうか、お尻割れて、シリは、ミセお前のなんてこと言うの女の子に失礼な、ミセ重くないもん。